とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はコメント、ありがとうございます。試してほしいビルドがあるそうですね。ありがとうございます。そのビルドっていうのが、こんな感じでした。凍てつく金属片に、アーティファクトシナジー。で、防具にクールダウンを2つ。で、跳ねぴょんできる、矢が多めの弓。まあ、愛のスペル棒にしますね。で、アーティファクトが、羽、パワーシェイカー、ドラですね。パワーレイピアビルドみたいな感じですね。まあ、いつもと違うところが、アーティファクトシナジーが入ってるところ。私はだいたいここにスタンを入れるんですよね。重力輝き、虚無スタン。で、やってるところを、アーティファクトシナジーに変更。で、防具がクールダウン2。これがね、251のやつしか持ってなくって、とりあえず発光するイカをつけてます。いや、でもね、パワーレイピアは、HP を吸収するやつの方が合うんだよね。ウィザーとかスパイダー。まあ、途中で変えるかもしれませんけども、まあ、とりあえず、こんな感じで今日はやっていこうと思います。それでは行きましょうか。連射コントローラーで、アーティファクトをすべてオンにしております。まあ、すべて押しながら、攻撃をしていく感じだね。困るな。困るな。251なので、結構不安は残るところ。ああ、いや、これきついな。うん。やっぱり、ちょっと、回復面が吸収じゃないと厳しいわ。いや、火力面はね全然いけるんですけども、いや厳しいな。ちょっとこれ食らい出すと結構もらう。まあまあ、イカだからそこそこ耐久力が高いのよね。よし。にしてもやっぱり回復しないとちょっときついか。おーい、ちょっと待って待って、危ねえ。嫌なやついるな。ちょっと待って、どこにいるか全然わからん。上にいる。あ、待って待って、これやば。危ねえ。どこ、あ、あそこか。こんにゃろ。あ、あ、いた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 。まだまだいんの。まだいた。まだまだいっぱいいるわ。オッケーオッケー。敵が弱体化持ってるからね、これ結構つらいかもしんない。オッケー。まあ、とりあえずこのまんまいけそうだね。うん、なんとかいけそうな気はします。このまま進んでいきましょう。ちょっと無理ってなった時には防具変えるね。うん、別にクールダウン、そうね、1でも全然いけると思うんですよね。いつも1でやってるので、まあ、確かに2だったらば、少し、クールダウンの時間が短くなりますので、火力は上がると思うね。で、実際のところ、アーティファクトシナジーの効果はどうなんだろう。まだ今のところ、時間はないんですけども、まあ、確かに一発目がダメージは上がるんですよね。一発目は上がるけども、レイピアの火力ってもともと結構低めなので、まあ、シナジーじゃなくてもまあいいのかなっていうところですかね。うん、まあ、確かに火力は上がるには上がると思います。 OK。 やば、危ねえ。あ、もう矢は十分あるね。オッケーオッケー。てっか、キャプテンがいない。キャプテンいませんね。これできれば6体いてほしかったんだけども、ちょっといないかもね。オッケー。やっぱパワーレイピア強い。これ強い。おっしゃ。このレイピアのね、火力もともとないんだけども、パワーシェイカーのね、
火力がすごいから超回復するもん。でそうね、輝きでもまあ十分回復はできるか。まあ一応安全策として、よし、 HP 吸収系の防具がいいやってるんですけども、まあまあ全然回復はするね。 OK、 うわ、いた、危ねえ、危ねえ、やばい、 HP が低い、防具が251なので HP 低いな。もうちょっと高くないと安定しない。確かにね、回復するのよ、輝きで。輝きで回復はするんだけども、発動率がそこまで輝きは良くないんで、 50% ぐらい回復してくれればいいけどね。で確か 30% ぐらいの確率なので、まあこんなもんか。 OK、 でもまあデイリーチャレンジにしてはいけてる方だと思う。やっぱデイリーってなると危ねえな。デイリーはやっぱり263じゃないと厳しいからね。まあ、そこをいけてるって時点で結構やっぱりこのビルドは強いんですよ。最初レイピアの使い方なんてわからんかったからね。ただの弱い武器だと思ってたんだけども、このパワーシェイカーと合わせるっていうのがまあ一番のね強みだったんですよね。このどこにある、あ、こっちか。なんか地形がいつもとだいぶ違う。よっしゃ、でトーポールとあと1箇所、おーい、霊気にもね結構強めっていうところがいいですよね。霊気に弱いビルドって結構多いので、霊気に強いのは嬉しい。 OK、 あばで次のゾーンでキャプテンが何体かいてくれれば嬉しいけどな。キャプテンいてほしい。おっ、なるほど、この雲に捕まった時なんかはクールダウン多めの方が嬉しいね。雲に捕まった時は、おっしゃー、めちゃくちゃおるぞ。やばっ、ちょっと待って、ここはやられる、ここやられそう。うおう、まあデスバーターでなんとか生き残ったか。やば、ここここはやばい、いた、おお、ちょっと穴が多すぎるよ、すごい生きにくい。しゃあ、オッケー、うわっ、来た、この数になるとちょっときつい。なのでちょっと防具変えます。ちょっとあの数きついな。やっぱまた落ちた。やっぱ安全策のために HP 吸収系の防具がいいっすね。の方が断然やっぱり安定する。おお、なんか出た。 OK、あとあれだな、263だわやっぱり。耐久力が全然違う。よっしゃー、すげえ数だね。まあまあデイリーチャレンジだからってのもあるけども、数がえぐい。ちょっとなんか
なエンチャントついてるやつじゃない。どうせなんか やたら痛いやつがいるんですけど、おいおい、エンダーマンも速攻で倒す。え、どこ、ここか。 OK、 すごいな。旗取らせて、もう全部取るよ、旗全部取る。おいしょ、おーい、急に出てきた急に登場。 OK、 よっしゃ、で脅威どんどんいくよ。いや、まだまだいる、まだ全然いるわ。ラッキー、いや、こんだけいてくれると楽しいね。どこ、この下のライン、確かに名前はあった、あったあった、いたいた、どこだ、どこ、あ、いたいた、よいしゃ。今ドラが入った後のパワーシェイカーだからね、火力がぐっと上がる。脅威1のプレイヤーダメージが 20% 減少で、あ、略奪者に置き換わるか。あ、なんかいまいちのやつですかね。おい、無理クリーパーちょっときつい。 OK、 ではいきましょう。ドラをしっかり当てて、パワーシェイカーで火力を出していく。 OK、いいね。範囲もね、結構広いっていうのがいいところですよね。 OK、 周りのやつもまとめて倒していける。よいしゃー。ではまあクリアしちゃいましょうか。特に強いやつも、おーい邪魔すんな。よし、はい、それでは今日はコメントありがとうございました。パワーレイピアビルドですね、使ってみました。実際のところアーティファクトシナジーの効果はあまり実感できなかったかもしれないですね。うん、まあ、個人的にはここを、雷か、スタンにした方が効果は高いかなと思います。パーセンテージで上がるやつね、雷とか、まあ、輝きを2つ入れてダブル輝きとかでも、うーん、だいぶ安定するかなとも思うんですけども、はい。まあ、防具はやはり HP 吸収がついてるウィザーもしくはスパイダーですね、それが間違いないかと思います。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。